当たった。よし、今のうちだ。渡れなかった。髪が早いな。パパちゃん、アウトで上がった。入れて。見た、危ないじゃん。早く行ったくちゃ。書いた？どれが？答えやろ。早く行ってくちゃ。行ったよもう。見た？当たった？当たらないよ。当たらない。飛んでる？ピカ